燃えろジャスティス学園実況のパート5、パート5にして最終章やっていきましょう。ついにこれに蹴りをつける時が来た。 CPU 難易度は4、攻撃は、CPU 難易度は8、攻撃力は4というこの設定でね、アーケードモードをビシッとノーコンティニュークリアいたしましょう。せっかくね、パート1からパート4まであのスゴロクをやってエディットというかあのキャラ作ったんでね、そのキャラを試し切りしないわけにもいくまい。これなしにあれを終えたんじゃね、食傷気味よ、逆よ、物足りないよ。なのでここでね、ここで一つお見せして綺麗な花道飾ってやろう、はあ、というね気持ちでね動画を撮ってたんですけどね、全然ノーコンティニュークリアができなくて、もう何回やってんだか、しかもだ、何回もやってる中で3回ぐらい録画失敗がある。おお、危ね。はい、これ大地好き、まず大地好きをお見せしよう。今見せたこの大悟ってやつが、それが大地好き、これね。はい、あまりにも使いにくいね、あんまり使いたくない。何が使いにくいってあれなんだよね、あんま当たんないっていう、当たんないっていうか、相手のストップ、遠いと当たんないし、相手の突進を止められないっていうかね、隙も多い。当たんない、今ので当たんないからね。よし、次。ガッツアッパー。はい、これ。謎技ガッツアッパー。出足が速いわけでもないんでね。そして、パンチからこう当たるんだけどな。あんまり強くないっていう。次。ぶちかまし、これ。まあ、これは使っていくからいいわ。普段使っていくからいいわ。次、自然の方。はい。ほい。見た?自然の方。はい、これね。間に合わ。さあ、全部見せたかな。完全燃焼アタックを見せてないな。そっちも行こう。後ろ、竜巻旋風脚2回みたいなんで、これ。はい、無謀なことをしていた。今のあのなんだっけ、熱血痩せ我慢っていう完全燃焼技は、あの相手のひるみをなくしてくれる。だからその間にもうこれだ、この間に接近して殴りたい放題はできると。これと W スクルーパイルドライバーを合わせると強いと思ったんだけど、まあ単独で出すか。ドシーン、強いように見えるだろ。なんか他のやつらの使う必殺技のが強いんだよな。あの W スクルーパイルドライバーはだって4分の1ぐらいしか削れないけど、この相手の中には一発で半分ぐらい削らす必殺技を持ってるやつが何人かいて、格差が、地域格差が出てる。ただまあね、録画失敗もあったこともあってね、本当にね、力だけはまあまあついた。このキャラ、ほんま使いにくかったんだけど。どうよ、このラッシュ。ラッシュラッシュラッシュ、一方的なこれからの展開だ。だからこのキャラを使う中で分かってきたことは一つ、必殺に頼ってはいけない、必殺よりも普通の技が強い。特にこのショルダータックルが強い。よし、どうでしょう。死体蹴りというか死体上げというか、イケメンか。やっていきますよ。もうね、慣れてますからね、慣れちゃいましたからね。それでも
まからまだまだ何十回と何十回とやってきたから多少慣れてるように見えるかもしれないけど、これの怖さも知ってる。ジャスティス学園の萌えジャスの怖さも知っている。俺はここだ。あえんあえん ZN 呼んでないっす。あえて食らってやる。おお、兄直伝、これで決める。大地好きの使い方が分かってきた。こいつはもうとにかくこのね、ボディープレスがすごく強い。一番強い技かもしれない、こいつの持ってる。うわっ、な、あ、え？なぜかボディープレスでいろいろ技を封じれるからね。ちょっと良くないな。ならなら、ここに、あ、ここに合わせるのは大事すぎだな。これで終わり。距離だな、間合いだな。熱くなったらいかん。この萌えジャスで熱くなるのは禁忌。心は冷静に、常に冷静に。燃えてない、全く燃えてない。ただまあ楽しいね、このなんだろう、やってて飽きない部分はある。さすがにカプコンというか、特にね、あの空中コンボがね面白いというかね、空中感が、浮遊感が楽しい。あ、あれ？何で飛ばなかったんだろう。まずい。お、すげえ。今のを弾いて。まずいぞ、そういうのは。そういうのよくないよ、そういうのよくないよ。よし、これで、これで、これで、うわ、危ねえ。たはずで、危ねえ。うい、まだまだ。やるね。おっ、高すぎるかなと思ったけど当たるのか。ふう、よし、いっ、うっ、違うんだよ。スクリューパルドライバー出したかったんだよ今。これが大次がめんどくさ。ノイーン。さあここで第一続きで決めよう。向こうとこちらのどちらの間合いが長いか。よし、あと一発、あと一発、あと一発。間合いの、間合いの消し合いだな。うわっ、なんで当たんないの。うわ、危なかった。ふう、リコちゃん、ダイブ。あともう2000ぐらいかな。ここ強いぞ。
先生チーム強いぞ。ヒデオってやつも強いけど、ハヤトってやつがもう割と負ける、割と勝てる気がしない。言葉で分からぬのなら、なんだい。ただこいつには攻略法がある。ぶちかましに弱い。おっと、よくない。攻略法を見つけといたって、そんなの確率で言えば失敗する方が確率高いぐらいだ。ここでまだ合わせる。これは怖いぞ。よし、よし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 、ああ外れた。よし、まだいける。決まってないんだな。勝った、いいでしょう。見えてきた、見えてきた、ノーコンクリアが見えてきた。うーっ、こいつはこれからゲーなんだ。グラップ、オッケー、全然効いてねえ。なんかしたな今。当たんねえわ、こんなの、こんなの。まずいって、まずいって。うん、どうしようどうしよう。これで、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 よし、勝てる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 、よっしゃ。いやースムーズだな、めっちゃスムーズだな。こうはこうはならんよ、なかなか。もうボスじゃん、もうラスボスじゃないか。おお、俺本当に強くなってないか。こんなつもりじゃなかったんだが、もっとあのボロボロになりながらここに立ち向かうという流れを描いていたんだが、強そうだもんな。突っ込んでくるからここに合わせる。バカが、バカが、あ、間違えた。まだ当たるか。これはすぐにバカって言ってもいいでしょう。ラスボスが一番、あ、まあいやいや、気は抜く前、一撃でいっぺんに持っていかれるってことがまあまああるから。もう一発入れろよって感じだな。これがなんか入んない、今。あ、ガード負荷、ガード負荷の必殺とかずるいでしょ、あの距離でさ。うちょっとあのスクリューパイルドライバーで決めようと思ってカッコつけようとしたのが、あの無駄だった、反省。これでもう動画が、動画がね、失敗になっちゃうからね。くっそー、こいつに関してはあんまりぶちかまし効かないんだよな。うわ、一応当たった。一応当たったか。うわあ、うまいなあそれは。勝ったー、よっしゃー、いいんかこれで。
ええんかこれ。ダブルスクリューパイルドライバー見せてないけど、ええか、ええか、ええか、消化不良じゃねえか。テクニック51。ティファニー。なんかまるで俺がテクニックだけで勝ったかのような。いやー、なんかすごく強いキャラに見えちゃったね。本当はそんなことないんですよ。めちゃくちゃ苦労して。あずずず。いやー、長いことお付き合いいただきまして誠にありがとうございました。もうね、ジャスガクはもうしたくないぐらいやり込んだ今の間にね。いやー、こんなに時間かかるとは。まあ、次回からはまた別の動画をやります。別のゲームをやります。うん、いやー疲れた。なんじゃ言って、このこれね、このジャスガクのね、アーケードの、ノーコンクリアが何回もやり直すのがやっぱストレスですね。楽しいんだけど、やってるの楽しいんだけど、失敗ってなるじゃん。その、録画失敗みたいな。それがやっぱり、精神的に来るものがあった。ただまあ、ゲームとしてはやっぱ面白いなっていうのは感じましたけどね。うん、なんか爽快感がある。上に打ち上げてコンボみたいな。なんか途中あまりこう、最後まで打ち切れずに、ちょっとストレスが、ゲーム動画的にどうかなって思ったけど、まぁ、ちょっと、コントローラーの調子かな。まあいいわけだね。じゃあまた別の動画でお会いしましょう。ほんならまた。